田投手のお話もありました。今日7回無失点という最年長の見事なピッチングでしたけれども、バックル守ってどうでしたか？あれを見ててどうも思わない選手なんて誰もいないと思うんで、次こそは和田さんに勝ちをつけられるように頑張ります。このサンガンタの池田にそういうのもなんていうか、勝って兜の大締めよう的な言葉を投げたという森、これは好プレーを見せました三森です。映像を見直して調整、今日は投げていきたいんだと、さらにシーズン終盤になってきて試合数ももう少なくなってきている、はい、自分としては怖い。5回はインコースに構えています。空振り三振。いや、和田ナイスピッチングじゃないですか。今のボールですね、投げたセンターへ、どうか、おーっと取った、取りました。3割1分4厘、現在パシフィックリーグのリーディングヒッターです。センターに上がっています。ナイスバッティング、ライトの前、取った、取りました。柳田、これまた好プレー。2回表バファローズチャンスを、最後はボール球、ここはバッテリーの勝ちという形になりました。ショートライナー、サードほぼ正面のゴロ、スリーアウト、ランナー一塁に北野残塁です。今日は球数も少ないですけど ね、はい、ショートゴロになるか、アウト。センターへ、大きいぞ、近藤交代、さらに交代、追いつきました。センターへ、これもかなり大きな当たりですが、落下点にコントを達しました。この場合には、私も何回か申し上げました、これは詰まっています、ショートゴロ、待って取った今宮、ワンナウト、まさにもうそんな感じでしょうね。ね、低めにいいボールが行きました、4つ目の三振。左の、ね、インコースは良さそうです。いや、外寄りに構えました。これは振らせました。スリーアウト、ランナー二塁に残塁、5回表、詰まっています。サードの後方、野村勇、レフトへ、これも大きな当たり、大きな当たり、フェンスの前、増田追いつきました。かなりリードを取っていた、戻れなかった、中村は戻れず、ダブルプレー。じゃあゴロ、これは、はい、ナイスボールです。三振は6つ目。再三申し上げますが、この時は6イニングで103球でした。ここは104球目から振り三振、7個目の三振、大きな拍手が湧いています。ご覧いただきましょう。最後はチェンジアップか、ナイスボールでした。7回表を終わって0対0です。